あ、そっち。いいよ。俺自分で行くのか。ワールはワール、オッケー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 、いいよいいよ。落ち着いて落ち着いていけ。いいよ。フリーキック決めれる技術ダブルタッチとかできないで兄しょ。さんお前かよ、ケンが。俺招きするね。オッケーオッケー。期待できねえよ。ポンかかってこい、ポンかかってこいよ。決めれること何してんの。大丈夫かい？オッケー、サイドサイド。立て立て立て。いや、そっちか。いっていっていって。これ一回トラップするわ。で、立てナイス。兄さん、やばいやばいやばい。なんか。なんかいいな、ダラク出せよ。してんだろ、返してやるよ。これ一回さ、どうせなんか出せよ。オッケーオッケー、行こう行こう行こう、切り替え切り替え。中でもいい。あるよ。諦めてるんだよ。動画だけかお前よ、知らないの。やばい。取れる。ナイス。一回落ち着こう、一回。サイドバック。オッケー。一回立ていこう。集中していこう。下げて。オッケー。ちょっともう。サイド捨てていい。中央だ。サイドもいい。プレイステーションも中央が熱い、やっぱり。中央いいよ。ドリブルの本質忘れてやがるこいつら。オッケー。お前マジでおしゃれいらねえよ。なんかの動画いるんだよ。チームのために戦っていらねえよ。チームのために戦えないやつ。オッケー、行こう。精神的に支えて。この動画いいと思ったら高評価お願いします。